かわいいお口しとるな、お前。かわいいお口やな。ありがとうございます。なんか宣伝してや、物販とかの。うちの宣伝はもうさっき。あ、さっき、はい、したんですけど。無線キーホルダーがないんですよ。ごめんなさい。うるさいね。でもいっぱい作って、今回、自信作なんで。ぜひ見ていてくださいね。ともあれ、本当にそのこんなに、なんて言うんでしょう。本当にその、ビヨンド、毎回ツアーでお世話になっていて、ご厚意で、今回無料で、開催させていただきました。本当にありがとうございます。ありがとうございます。なんていうんですかね、その僕とボーカルがこのバンド一番なんだろう在籍してる期間が長い立ち上げメンバーなんですけど、その当時からこの上にまだドロップしかなかった頃、ここビヨンドじゃなくてクラブだったんですけど、この頃から大阪来ていて、ドロップって言ったらもう老舗のもう音もやばいし、打ち上げがとにかくなんだろうな、その結構死ぬ生きるか死ぬかみたいな、そういう覚悟を持って最初一発目来たのを覚えてます、本当に。はい、から本当にそのバイブスをどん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 積み重ねていって、バイブスを積み重ねる、バイブスは重ならないよ、上に乗らないで聞かせていただきまして、ビヨンドも何ていうんですかね、どん僕らビヨンド毎回伝えしてるんですけど、本当みんなに関係ない話なんですけど、ビヨンド来るときにいつも僕ら何ですか、僕らいつも来るときに何ですか、あなた続けてもらって、ビヨンド来るときなぜか僕らいつも遅刻するんですよねっていう話を本当言おうと思っただけなんですけど、見事に終わられて、これ新しい T シャツです、また可愛いでしょ、あんまりいい宣伝じゃない、3枚そこまでした、ちょっとかわいい、このぐらいバルクアップした男だとこんなになります、サイズ何個、サイズ何個、これ XL 冷蔵庫みたいな昔のね、レトロ冷蔵庫、何の話しちゃった、冷蔵庫ビヨンドはいつもね、僕らさ、いつも遅刻したり迷惑かけたりしてますけど、本当にお世話になってて、今日もご好意で開催させてもらってますという話でした。はい、皆さん本当に集まってもらってありがとうございます。あれなんか結婚式とかそういう司会進行めっちゃ向いてそうだね。あんま自慢じゃないんですけど、一度も呼ばれたことないですよ。そうなの、これからは、てかまず祝ってや、俺を。どうも、おめでとう。結婚式するの？するつもり。来てね。来てね。来年しようかな、みたいな、思ってる。来年？それはいいよ、それ。ライブとかした方がいい？いや、大丈夫、大丈夫。それは俺も引かないけ。それは俺も引かないけ。以上。外注するか、これだから楽屋でやるやつだって、違う違う、こういうとこでホトジジを取るんですよ、知ってますか、皆さん、そうです、現地を取るホトジじゃないで、現地でやるんだね、じゃあ結婚式、やるOK、で、寝てみる演奏はするんでね、しよう、OK、じゃあそれ YouTube に上がるんで、よろしくお願いします。やったー、大人になったね、本当にね、なんか雑だけどさ、18からやってますね、そのぐらいの頃に出会った人も、そう。